はい、皆さんこんにちは、ミガミックスです。バイオハザード7続きをやっていきましょう。蛇の鍵ですねを使って2階の夫婦の寝室のところは終わったので、今度はこっちの子供部屋に行きたいと思います。でちなみにキーピックってあれだね、印つけられてるね。あそこにもねキーピック使うとこあって、今キーピックがちょうど1個余ってるんで、まあどうしようかな、使っちゃおうか、そのまま取っておくかはあれですけど、あれこの前の戦闘の形跡が、あいつらどうなったのここでもしやったら死んだ？いやそんなわけないよね。でもここ開いたまんまになってる。俺が安息の地へ戻ったことによって消滅したのかな。え、そんなことあるのとりあえずハンドガンの競争弾でいくか。這いつくばってるやつはね、さすがにハンドガンでの対処が無理だけど、這いつくばってなければ競争弾でなんとかしていきたいけど、ここも戦闘の跡があるね。じゃあこっちから登っていきますか。ここら辺はいないと。もうヘドロがね、ちょっと、うわっ、暗くなってる。え、なんで暗くなってんの？ん？ちょっと待って。ヘドロだけは。これ、暗くてさ、ヘドロはさ、ヘドロから出てくるからさ、わかんないんだよね。やっぱりこれさ、兜として被ろうよ。頭への直撃は避けられると思うんだよね。ちょっとこれ開けられるか、じゃあ。これ開けて。えっ！あ、びっくりした。鍵か。鍵が刺さったのか。すっげえびっくりした。今わかった？わかりましたかね？俺がなんでビビったのか。もし動画を見てるだけだったらわかんないかもしんないけど。子供部屋、一応ちょっと閉じとこう。これ何？オルガン？ピアノ？壊れているようだ。なんでわかるの？弾いて音が出なかったからかな。あ、下にある。ショットガン、よし。ショットガンはいいな。あとこれ。あれ？これ何？ちょっとまずこっちから調べるか。4月なんとか日、母さんに町の病院に連れてかれた。変な機械で頭の写真を撮られた。おもちゃ屋で259個目のパズルを買ってもらった。パズル好きなのかね。4月何日、ウスノロオリバーにお前は頭の病気だってからかわれた。4月何日、バースデーパーティーと嘘ついてオリバーを家に呼んだ。屋根裏に上がらせてからリモコンで外から閉じ込めた。オリバーのやつベソ書いて出してくれよ、ルーカスだって。あ、これルーカスか。4月何日、ゾイが勝手に入らないようにはしごのリモコンを改造した。発明大会のトロフィーと合体させたから絶対に見つからないぜってさ、もう書いてる段階でダメだよね。これ何？これバットのあれか。あ、ルーカスは野球とかやってたのかね。あ、これがトロフィーね。ちょっと待って、トロフィーは後で取りたい。あ、いっぱいあるね、トロフィー。あれ？これは？ハンドガンの弾。ハンドガンの弾があるってことは、ガンパウダーが欲しいんだよね。これは？サッカー？なんかいろいろやってたんだね。こう回してもさ、丸だからいまいちわからん。あそこにもなんかある。なんでさ、ワニの人形がさ、いっぱいあんの？ワニのぬいぐるみってさ、そんな流行ってんの？サプリメント。これ自分怖いよね。あ、いっぱいあるわ。トロフィー的なやつ。これトロフィー？ちなみに。全然トロフィーじゃねえわ。トロフィーじゃねえわ、これ普通の。キーピック。よし、キーピック行こう。確保できたな。これは？もうないこれ。あ、ちょっと待って、押しちゃった。あ、これトロフィーじゃん。あ、出てきたよ。あれ、これハーブっぽくね？ちょっと待って。ちょっと待ってね、押しちゃったよ。一応こっちのトロフィーとか調べてみよう、じゃあ。第2回自動工作大会3位。特にね、あ、じゃあここら辺全部ダミーか。
第3回児童工作大会に、え、同じじゃね第何回だったこれ。あ、第2回か。で、1988年、自作ロボット選手権、佳作。最悪トロフィーもさ、武器になるよね。何も持ってないよりはいいと思うんだよね。で、あと、これ多分、ハーブでしょ、やっぱり。で、こういうところにさ、食器、これ食器棚なの？ハーブちょっと1個使っちゃおう。これで体力全開になってるかな。で、あとはこれ。4月何日、オリバーは静かになった。たまに天井をコンコン叩く音がする。5月何日、すごく臭い。屋根裏から変な汁が垂れてきた。リモコンのトロフィーをまた改造した。これで夜寝るときもピカピカだ。ああ、なるほど。ていうかさ、オリバー何？そのまま閉じ込めっぱなしだったの？いや、やだな。行きたくねえな。ここはとりあえず、もうないかね。で、ハンドガンの弾は普通に5個か。もう5個ないと、競争弾作れないからね。ちょっと上見ながら登ろう。怖えから。ほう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 。なるほど。で、あ、これ何これ。あ、これ何、な、え、何これ。ショットガンの模型。あ、これ、あ、取った取った取った。これさ、ショットガンのとこに置けるんじゃん。ショットガンの形をした木製、弾丸の発射はできない。これさ、絶対ショットガン取れるよ。ん？すげえ人影に見えたんだけど、あれが。で、これは？改築工事、請負契約書、注文者、ジャック・ベイカー様、請負者、トレバー&チェンバレンなんとか設計事務所、工期、1992年10月から1990年11月30日、工事内容、メインホール、投影機、および仕掛け扉の設置。これさ、仕掛け扉とかさ、作ってくれんだね。これ何するんですかみたいな。おもちゃの手斧を手に入れた。これ、またおもちゃ？これで戦うことはできそうにない。うん。だって隠し扉作ってくださいとかさ、言われてさ、そういうのって請け負っていいの？よくわかんないけどね。請負工事とか。あ、何これ。ビデオテープ。いやー、やだな。ビデオテープ手に入れちったよ。ビデオテープってさ、怖いんだよね。見るの意外に。意外にっていうか、普通に怖い。これは？今何のあれだった？あ、これだった？え、今の矢印ってどれ？あ、あれか。あれっぽいね。これは特によくわからん。あ、あ、投影機ってここにあんじゃん。1階の投影機じゃないのか。薬液鏡。よっしゃ、薬液鏡はすげえいいわ。助かる。で、斧を持った。これ何これ。裁きと題された絵だ。群衆に囲まれ、もろ、ん？な、何？ひざまずく女性か。これこそ自分の影で見れないんだけど、ここに立つと。ああ、ああ、ああ。で、これをどうすればいいんだ？自転車さ、2階に置いとくとかさ、超使いづらくね？ 2 階っていうか屋根裏部屋だから実質3階だよね。さーて、外行こうって言ったときさ、この自転車さ、外まで持ってかなきゃいけないでしょ。これどうすんの？ああ、これまたあれか。この形にするんだね。これ難しいんだよね。そうするともう、いや、なんかこれいいっぽくね。全然よくねえか。超難しいんだけどこれ。これよくね。よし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 。あ、いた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 。あれ？これさ、これ以上持てないとか、マジかよ。何が邪魔なんだ？いろいろ邪魔なもの。サプリメントか。サプリメントどうする？いらねえか。え、だって他キーピックとか、え、キーピックとかさ、使うためにあっちに行きたくないんだけど。で、でも電子基板青は絶対必要。これサプリメントちょっと捨てよう。一度捨てたアイテムは拾うことができません。別にいいよ、サプリメントは。あれまだ2つ残ってるし、そもそも。よし、電子基板を手に入れた。で、
手に入れちゃったってことは、また帰り道だな。気をつけないといけないのは。ビデオテープどうすっかね。ビデオテープはここでも見れるけど、この娯楽室でも見れるけど、娯楽室で見るのちょっと怖いんで、あのトレーラーハウスで見ましょう。あそこの方が安心できるんで。これあと下に降りるときだな。いや、こうやって降りるよりさ、何も見えねえじゃん。だって周りが大丈夫か。ちょっとこれショットガンにしとこうかな。あと出た時にヘドロがいるかどうか。ん、大丈夫か。あっちは無理だな。いけねえなこれ。うわ、ちょっとこれはもう突破しよう。逃げろ逃げろ逃げろ。でここが広い、ここが広いから何かあっても大丈夫で、あそこのショットガンちょっと交換したいな。交換しに行こう。交換できるよね多分。よし、これ取って、所持品が多すぎるとまあここ往復してくるだけは多分大丈夫だから。あ、電話だよ。マジかよ。ルーカスか。だこの野郎、忙しいんだ俺はよ。よーい、ボーいいか、その2つの基盤でパーティーに参加できるからな。遅れねえようにな。ミアと話をさせろ。まあまあそう焦んなって。その前にまずはパーティーだろ。パーティーの場所はどこか分かってるよな。分からん。中庭から入れるぞ。ほらさっさと行けよ、みんな待ってんだからな。いや、でもゆっくりしていこう。ゆっくりアイテムを整えてから行こう。どっち？トレーラーハウスの方がちょっと安心だからな。トレーラーハウスでアイテムを整えて、あそこめっちゃバチバチなってるわ。わーい！いるの？いるんかい！くっそ！やばい！なんでこんないっぱいいんのかよ！ちょっと待って、これは逃げ込もう。いや、どうなった。マジさ、ここに逃げ込むとさ敵がいなくなるってよくわからん。いやー、まさかここ敵がいるとは思わなかった。ちょっと落ち着こう、マジで落ち着こう。落ち着くわー、マジで。でちょっと待ってよ、ショットガンの弾を使ってしまったな。ヘビの鍵はもう多分いらない。あとは、おもちゃの手斧って何？それこれなんで手に入れたんだ？ちょっと待って、薬液置いとく。ビデオテープちょっと一回置いときましょう。で、これも一回置いとこう。キーピックか。ショットガンの模型。キーピックちょっと一回置いとこう。で、これショットガンの模型をね、持っていきたいんだよね。マジか、失敗したな。いる？ちょっと、走ろう。いなくなった？いなくなったね安全地帯に逃げ込めばいなくなるっていう謎の仕様で、一応これちょっと取って、さすがにこれは安全でしょう。で、ショットガンの模型を置く。ショットガン M37 どっちだっけ。あ、2発しか入ってなかったっけ。でもまあ2発分これを置くと。お、いいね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 。で、これを装備するのはどうすんだ。これと、これをここに置けばいいのか。2発もともと入ってたよね。あ、違う。どっちだどっちもあれか。あ、そうだよね。これ4発込められるはずだから、この2発は使い切ろう。使い切ってからアイテムボックスに預けよう。で、ここの敵はもういなくなった？本当に？また出てくるんじゃねえか？音する？声する？声しなかった今。まあいいか。よし、じゃあちょっくら一応閉めよう。一応これ預けとこう。さすがに邪魔だからな。こっちがちょっといらない方で、で、これがこうでしょ。で、あとはここで、
見ましょう、あれを。なんだっけ、ビデオテープ。ミアじゃなくて、ビデオテープの、ちょっと、整理しよう。あれ、ビデオテープどこだ？ビデオテープバースデー。何バースデー？旧式のビデオテープ、ラベルに汚い字でハッピーバースデーと。え、これあれじゃん、さっきのさ、閉じ込めたってやつじゃん、もしや。ちょっとセーブしてからしよう。さて、ちょ、ここ別にビデオテープ見れるよね。やだなぁ。ちょっと見ますか。でここで見るには安心だよね。とりあえずは安心。なんでさ、ビデオテープって絶対こういう始まり方すんの。こんな始まり方するビデオテープ見たことないんだけど。パズルって書いてあるよ、最後。ソルブパズル。キャントラスパッシングイデオテス。わからん。こういうのってさ、読んだ方がいいのかな。うご、ん。よよ、相棒。お前はマジでよ。ラッキーな野郎だぜ。いや、マジ。お前が羨ましいよ。なんだ、信じねえのか。嘘じゃねえって、絶対楽しいからよ。これは俺が何週間もかけて作ったんだ。で、やっと完成したんだ。お前のためにな。おいおい、なんだ、やめろよ。そんな顔すんなって。絶対面白いぞ、楽しんでけや。絶対面白くねえから。ルーカスはこういうのが好きなんだね。動けるよ。 で真っ暗だよ、マジで。え、何これ、これ何、え、何これ、デーモンみたいな。ろうそく、え、ろうそく取っていいのこれ。すげえ、このろうそく絶対すぐ消えるでしょ。何度か使用した形跡がある。有効期限みたいなのはなさそうだよね。数字とかがあったらかなりやばいよね。数字が減ってくみたいな。そうするとローがなくなるみたいなあれだけど、そういうのは多分ないよね。え、でここは出れんの、そもそも。あ、出れねえわ。ってことはここで何かしないといけないんだな。一応地図的なものはあるね。これ何、これ、どこ、実験場1階って書いてあるし。なんだよ実験場って。このデーモン書くか、何なの。え、こっちにも、一応こっちにも行けるか、見てみるか。うわー、トイレだね。特に何にもないか。ってことは、でこっちもあれで、こっちも何もないから、こっちへ行かないといけないと。はいはいはい。え、よくわからん。特に武器とか持ってないからね、当たり前だけど。で多分またここ来るね、そうすると実験場っていうのに。あ、なんこれ、風船、風船とかさ、これ割れないの、パンパンパンみたいな感じで。いや、これでも風船結構怪しいよね。あー、なんだ、ちょっとさ、ろうそくの火もちょっと明るすぎてさ、先が見えねえんだけど。あそこになんかある。うおー、あ、消えた。マジかよ。もうやられた、マジやられた。このゲームはな、辛くて苦しい死に方をしたくなかったら、ここから脱出しないとゲームってんだ。まあ名前はまだ仮だけどな。ルールは簡単、ろうそくをつけてケーキに立てるだけ。いいか、ちゃんと笑えよ。お前のパーティーなんだからな。イカレ野郎、イカレ野郎が火だな。そうすると火が欲しい。ろうそくだけ、ケーキに火をつける。ここら辺はなんだ。え、なにこれ、え、なにこれ、え、気体が噴き出している。あー、なに、気体が噴き出してるって言ってたら、気体とかわかんの。これなんだ、これなんだ、これ、なんか絵だね。こっち行く？行けない。行けないってことは、やっぱこれを切らないといけないのか。
火だな、やっぱり。もう少しこの奥行ってみようか。うおおおお、なるほど、これスプリンクラーだな。なんか止めないとダメだね。これがなんかあるね。しかも怪しいよこれ。なんだよこれ、なんだよ。しかも何かのつまみとか超嫌なんだけど。え、回しちったよ。あれ取った。あー、何かのつまみ、これどっかにはめて回すと。あー、こちら辺は特に何にもなしと。これはなんだ、全然わからんからとりあえず放置で、ここに火をつけるのか。火のついたろうそくを立てろと言っていた。なるほど、これか。そうするとで、これ自体は今どうなってる。塞げそうにない。あれ、あ、そうか、取ったかな。液体が漏れてきたのね。つまみを手に入れた。あ、おお、そっかそっか、ここを通ると水が噴き出してくるか。あれはもう止めないとダメだな絶対。あ、これちょっとやってみる。じゃあこれをつまみ、意味がないあ、マジで今つまみにしたよね。これも意味ない。うん、ちょっと待ってね。ここが鍵で、これって別につまみ、そうだよね、切らないとダメだもんね。今のところ手に入れたのはつまみか。このつまみをどこに使うか。ここはコンロ。あ、いいね、コンロ。よし。あれ？これつまみ？関係ある？燃やせそうにない。で、これを、あ、ろうそくにつけて。よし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 。で、あれをはち切ればいいんだ。こっちに行くと消えちゃうから、まず、このさ、機体にさ、火つけたらさ、爆発するとか。なんか怖いな。で、これを、ろうそく。よし。で、先へ進めるようになったから。ちょ、びっくりしたー。これ絶対さ、パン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 って。すげえ風船だ。何これ、これどこ、なんか割れた今。あ、割れた。大丈夫、割って。これはコードが分からなければ閉じるのは難、あ、開けるのは難しそうだ。うん、でもさ、これさ、どうすんのこれ。ここに来て、なんかアイテムありそうだよね。パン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 ってやってれば。いや、ほんとかよ。いや、この中からさ、全部さ、割るの無理だよ。全部割んの、これめんどくせえな。だって、ここに来てできたことって言えば、別に振り回すとかできないからね、このろうそく。いや、これは多すぎだよ。これは多すぎ、多すぎ。ああ、なんかあった。風船。は？あ、機体が出てるって言ったから、これをここにつければいいのかな？ん？なんか怖えな。風船。おお。何この風船？見て。いざ、ああ。いえ、これマジかよ。何これ、刺さってんの、羽ペン、羽ペン、羽ペンなんて、あ、閣下のところなんかあったっけ、デーモン閣下のところ。あ、なんかある。何これ、安物のレプリカ、小さな穴が開いている。これは指が一本足りない。これ腹何つけんの、腹何かのつまみでさ、おっ、これ、あ、なるほど。あ、なるほど、これ、ちょっと待って、ちょっと止めたいんだけど。なるほど、なるほど、なるほど。こうやってつけるんだな。ただ、羽ペンをどうすればいいんだ、こういうと、あ、なんかある。ちょっと待って、待って。なんか出てきたよ。うわ、気持ち悪。してくれよ、くそ、汚いな、
え、何これ、汚れた望遠鏡。なんでそんなのがあんの。アイテムスロットから望遠鏡使用。え、汚っ。何も見えねえじゃねえかよ。え、この火はでもずっとついてんの。すごいね、ガス代の無駄だよね。これは汚れた望遠鏡とか燃やせそうにないって。これでもさ、これでも大丈夫だよね。じゃーっとこれをこれ使用します。お、綺麗になった。ちょ、もう一回火つけようぜ。火はつけておきたい。火つけて、え、って望遠鏡どうすんの。じゃあ望遠鏡、望遠鏡だよね。これ何、これ、これ、これ、あとこれ、これなんかあっちが望遠鏡で見るとか。あ、なんかある。あれ、何これ、何これ、何これ。え、超わからん。じゃあ外してみよう。あー、なるほど、浮かび上がるね。一番右がちょっと覚え、これ、これ別にいいんだよね、これで。一番右が赤ちゃん、え、何これ。真ん中がなんか座ってる人、一番左が剣を持ってる人みたいな。そんな覚え。で、これ確かさ、どこだっけ、あれ、こっちだっけ。まあいいよ、別に。またつけられるし。あ、これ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 だよ。あ、これ、剣、剣の人いたね。一番左が剣の人。剣の人いなくね。あ、いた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 、これか。で、真ん中が、なんか座ってる女の人的なやつ。そういう表現でいいんだか謎だけど、あれ、座ってる女の人とかなくね。どれだ。で、一番右はこれだよ、確実にこれだよね。真ん中こ、え、どれだ。あ、これ、あ、いた。何これ、またわけわかんねえの。わら人形、なんだよ、わら人形って。あとは、そうだよな、これ、これどうにかしないといけないもんね。とりあえずつけるのはつけておこう。こい。わら人形とかさ、燃やせんのかね。胴体部に硬い感触がある。これ燃やす？おぉ。なんて書いてある？ U って書いてあった、今。あー、人形の指だ。よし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 。で、人形の指をここにはめるんだな。人形の指。あ、で、これさらに羽ペン持たせるんだ。そうだそうだ。で、これ回すんだ。どうだ、これで。何なんだこれ。どうなってんだ。やめてくれ。やめろ。いた。え、なんか、なんて書いてある。なんか書いてる。なんて書いてある？傷跡を確認。ルーザーって書いてある。え？あ、そうか、それでこれあっちか。さっきの風船部屋のとこだな。よくさ、ルーザーって書けたよな、普通に。暴れてたら絶対ずれるでしょ。これだ、多分。これなんて書いてあるの、これ。ハッピーって書いてある。あ、これだな。これを、ルーザーにすればいいんだ。ルーザーってどう書くの。ルーズだから、ルーズの ER だよね。これか。気合い散ったよ。え、これで、あ、これ何、これ、これ、あ、火やバルブハンドル。え、バルブハンドルで、水が出ないようにすればいいんでしょ。それはどこにあんの。バルブハンドル、あ、こっから見えるじゃん、火やって。え、ちょっと待ってよ、これだってあっち行くともう絶対水が出てくるから、
あと水が出てくるところで使えそうなところ、どこだ、あ、これ出ないか、あ、水が出ないかって言ってる。でも水出ない、ちょちょちょ、バルブハンドルでも、じゃあなんで手に入れたのっていう話になるから、バルブハンドルをどっかで使わないとダメだよね。ここじゃない、でもそうするとだいたいキッチン的なところか、あるとすれば使うところが、どこだ、ここら辺でもない。でも一回こっちに行ってバルブハンドルつけてまたつけ直すみたいな、そんなパターンかな。ここはだって関係ない。これは何、塞げそうにない。あとここか、あ、これだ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 、ここにバルブハンドルで水を止めます。水止めます、あ、ないね、よしよしよし、火つけます。いやでもさ、これ絶対やばいでしょやったら。いや、つけるよ。これやばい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 、やだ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 、うわっ、なんだ、絶対やばい、うわっ、うわっ、うわっ、やられたか。あれ結構元気だね、結構元気だよ俺。スプリンクラー、スプリンクラー、スプリンクラーも怪しいよね。あ、できない、これどうやって撮ってたの、そういえばビデオ。なんで燃えなかったの、すごくね、ハッピーバースデーって。いやでも結構時間かかっちゃったな。これね、ロードがまた長いんだよね。よし、じゃあちょっとビデオテープは一回置いて、これ何？テオノ、テオノの使い道が謎だったな。で、持っていくのは、電子基板の青と電子基板の赤と、で、これで、パーティーとやらに参加ができるようなので、じゃあ次回はちょっとそこからやっていきたいと思います。じゃあ今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、Twitter のフォローしていただければ幸いです。で、今まで何回そのワンダーと海外旅行に行ったのかっていうのを、ちょっとね、パスポートを見て確認してみました。で、そうすると、こんな感じになってましたね。